終戦後、日本の指導者が恐れたことは米兵による性犯罪であった。そして米兵による強姦や性暴力を防ぐため特殊慰安施設協会、通称 RAA が設置された。 RAA は38人の女性をもって小町園を開店した。当然劣悪な環境下で性病にかかったり、腰が立たなくなったり、精神に異常をきたす女性が続出。この日鉄道に飛び込んで自殺した19歳の女性もいた。しかし女性は引きも切らなかった。軍需工業で働いていた若い女性は医療や彼に苦心を失った。帰りたくとも帰る家がなかったのだ。東京だけでも350人の慰安婦が働き、1日あたり30人から50人の客を取った。しかし RAA は突然閉鎖された。性病が蔓延し、罹患する米兵たちが後を絶たないためであった。案の定米兵の強姦事件は1日40件から330件に急増。日本女性の純潔は守れなかった。1945年8月15日、戦争が終わったから全てが終わったわけではない。それは女性たちの戦いが幕を開けた日でもあった。